はい、わしまさけ。じゃあセンターハウスまでね、ノーカットで滑っていきましょうかね。ちょっとさ、たまにはさ、左手で持ってみようかな。ね、電池があと 10%、9% しかないんで、あ、左手持つと画面が見えないんだ。まあいいや。今日スキーです。センターハウスまでノーカットで行きます。今日が3月の5日です。雪がね、あんまり良くない。ここまだあるな。土見えてるかな。行ってみようか。お、すごいな、ちびっこ。あ、この前よりね、柔らかい。スキーの人は外交系が外交系が便利です。で、ボーダーの人はずらさないとできないです。これね、ボーダーの方が有利ですよ。スキーはきつい。この前凍っとったでさ、これ怖かったんだわ。いや、あそこはね、鳴らさないだろうから、こういう形のままね、凍りますよ。そしたらめちゃめちゃいい。しんどい。これがわしが時のバックです。ナイターは滑れないですね。左手疲れてきた。じゃあ最後は穴場のコースを案内しますんで、ほとんどね、誰も滑ってないコースなんですけど、紹介します。で、あのリフトがナイターの頂上です。はい、こっちはね、カービングする人、ここはちょっと難しいとこが好きな人で、向こうが、こっちはもうレジャーコースですね。ボーダーの レジャー、あとはそのグラトリーするしたい人、ここはちょっとあんまり人気のないコースですね。コブがもう土見とるな。まあ全然ダメだね。全然ダメです。ここは雪悪いな。いつもね、ここガリガリなんですよ。あんまり滑る人いないね。すごい人だな。ボッサボサだよ。壁楽しもうか。壁行ってみようか。ここはウェーブ。ウェーブだね。これわざとかな。わざとならもっとちゃんとウェーブ作りゃいいのに、全然ウェーブになってないよ。グラトリの練習するにはいいね。よっふみんな向こう行ってた。でもあっち行くっすよ。コブ、土見え見えじゃない。レストランがあって、見晴らしっていうレストランがあって、で、ここね、コブ、あー、ダメだね。初心者、禁止、狭い、って書いてあるけど、広くて初心者行きます。はい。ここね、ここナイターでも滑れます。
もうガラガラですよ。ただ最後はね、助走つけんとセンターハウス前まで止まっちゃうんです。ヤッホもう一回行けるかな。